1985年、インテルは会社の名前を作った事業からの撤退を決めます。創業、DRAMメモリからの撤退。8つの工場を占め、およそ7200人。全社員の約3分の1を削減する決断でした。会社を守るために、会社の原点を切る。第11系、李大東京、スモモが桃、文脈、李東系名内に代わって倒れる、という系の話です。インテルの創業はメモリでした。1970年代、DRAM のシェアは 80% を超え、この会社はメモリの代名詞だったのです。名前も文化も技術者の誇りもこの木に実っていました。だからこそ、この後の物語は重い。枯れ始めたのがその木だったからです。転落の年表です。1970年代の 80% 超から日本勢との競争の中でシェアは急落し、1984年には 2% から 3% まで落ち込みます。品質でも価格でも追い込まれ、作るほどに損の出る事業になっていました。撤退論は社内にもありました。しかし、議論は決断になりません。スモモは目の前で何年もかけて枯れていったのです。それでも、撤退の決断は何年も下されませんでした。ここからは分析です。創業には重欲があります。我々はメモリの会社だというアイデンティティ。数千人の雇用。そして次の世代では持ち直せるという希望。どれも善意でできた鎖です。善意でできているから切れないのです。一方、同じ社内にもう一本の木が育っていました。1978年の8086に始まる X86 マイクロプロセッサです。売上の主役ではない。しかし PC という新しい市場がこの木に水をやり始めていた。枯れゆくスモモと育ち始めた桃、文脈、李東系名内。幸運だったのは虫が桃、文脈、李東系名内ではなくスモモに来ていたことです。切れない理由をもう一段深く見ます。第一の鎖、創業への忠誠。アイデンティティは選択肢を検討の机に乗せることすら拒みます。第二の鎖、雇用の重さ。正しさだけでは7000人の生活を切る手は動きません。第三の鎖、回復への期待。希望は損切りを永遠に先送りにできる。この鎖を断ったのが一つの思考実験でした。1985年、グローブはムーアに問います。もし我々が追い出されて新しい CEO が来たら彼は何をするだろう。ムーアは答えました。メモリから撤退するだろうね。グローブは言います。なら我々がドアを出て戻ってきて自分でそれをやればいい。グローブ自身が辞書に残した回転ドアの問答です。決断は実行されます。8工場の閉鎖、約7200人の削減、会社の3分の1を切る代償でした。そして空いた資源はすべて X86 に注がれます。PC の時代が本格化した時、その中枢にはインテルのプロセッサーがありました。集中の強さは注がなかった場所の数で決まります。スモモが崩れて、桃が残った。ただしこの一文の軽さに7200人の重さを忘れてはいけません。ここまでを一行にします。全体を守る犠牲は外部者の目で選び、自分の手で切る。どこを切るかより先に誰の目で見るかが決まる。回転ドアとはその視点の装置でした。原型は2300年前の競馬場にあります。敵線形の第5、第11系、李大東京。名の由来は古い民謡です。桃は井戸のほとりに生え、スモモはその傍らに育つ。虫が来てスモモの根をかずれば、スモモは桃に代わって倒れる。兄弟が互いをかばう歌が、やがて全体のために部分を差し出す兵法の名になりました。
死が先にあり、K が名を借りたのです。構造は3つです。見極める、もも、文脈、理、等、形名内とすももを区別する。会社の中の木を全部数えてから、捨てる、すももを、もも、文脈、理等形名内のために、部分最適の敗北を意図して設計する。守り抜く、捨てた分だけ、もも、文脈、理等形名内に注ぐ。犠牲が報われるのは、集中が続く限りにおいてです。切っただけで注がなければ、すもも、もも、文脈、理等形名内も失います。紀元前4世紀の征、将軍弁慶は王都の競馬で負け続けていました。上等の馬には上等の馬を、中には中を、下には下を、律儀に同格をぶつけ、そしてわずかな差で全部負ける。誠実な戦い方そのものが敗因でした。これをそばで見ていたのが軍師孫彬。孫彬の策は単純で冷たいものでした。あなたの最弱の馬を王の最強の馬にぶつけなさい。勝つためではありません。捨てるためです。一敗をあらかじめ設計する。どこで負けるかを自分で選べば、残りの勝負はすべて格上で戦える。負けを設計するという発想が勝負の全体を変えました。結果です。捨てた下馬は王の上馬に大敗。しかし電気の上馬は王の中馬に勝ち、中馬は王の下馬に勝つ。2勝1敗。電気は初めて王との競馬に勝ちました。全勝を狙って全敗していた男が1敗を受け入れて全体を取ったのです。ルールの中で馬の並べ方だけを変えた勝利でした。設計された1敗が価値を買ったのです。2300年後の対応です。捨てる下馬がディーラム。勝負の再設計が回転ドア。外部者の目で馬柱を並べ直すこと。勝った2勝が X86 とその先の PC 時代。そして設計された1敗が8工場と7200人です。最後の一組だけは馬の話ではありません。1敗の中身が人であるとき、設計者はそれを軽く語ってはならないのです。道具にします。3つの問いです。第1に、あなたのすももはどれか、撤退候補を名指しできるか。第2に、それを、もも、文脈離島形名内と呼んでいないか。祖業への愛着が分類を委ねていないか。第3に、切る判断を外部者の目で見たか。明日来る新しい経営者なら何を切るか。回転ドアはいつでも回せます。回す勇気があれば。2話前の核眼感化を思い出してください。あの話の日本勢は撤退が遅れ、全員が火の中で消耗しました。本話のインテルは早く大きく一度で切った。同じ切るでも時期と規模と回数が結果を分けます。犠牲を最小にするのは決断の優しさではなく決断の速さなのです。次に撤退を考えるとき問うてほしいのです。それはすももか、もも、文脈離島形名内か、そして誰の目でそう判じたか。第11形、理大東京でした。